はい、こんにちは。東洋医学と武学術で自律神経と内臓の不調を改善するカンナリ治療院のカンナリと申します。よろしくお願いします。今回もですね、膵炎の症例を、紹介したいと思います。今回の症例は、私が東京にまだいた頃2016年の患者さんですね。 DY さん、30代男性で会社員の方です。もともと軽度の大腸がんで、病院にかかっていたんですけれども、最近になってみぞおち、背中への痛みというものを感じるようになって、東京の膵臓に強いクリニックがあるんですけれども、そこに、行きまして、受診をしてもらうしてみたと。そうしたらですね、血液や画像には問題がないんですけれども、症状から見て膵臓に問題があることは間違いないだろうというふうに、その膵臓の、専門の先生から言われましたと。で、そのお医者さんからは、慢性膵炎疑心、まあ、早期の慢性膵炎ということですね、という診断を受けたということですね。はい。で、この方、まあ、うちの患者さんにも多いんですが、お酒飲酒は基本していない方だったんですけれども、やはり、膵臓の方に不調が出てきたと。で、まあ、こちら その東京のお医者さんも言ったんですけど、もともと膵臓があまり強くない体質なんであろうということで、まあね、大腸がんの治療もされているということで、ストレスもかかっているというでしょうから、ストレスの方から膵臓の方に影響が出ているのではないかというふうにお医者さんからも言われたそうです。はい。先ほどの、DY さん、30代男性の所見なんですのまとめなんですが、主訴、訴えはですね、慢性膵炎からの溝落ち、腹部に、そして背中にかけての、痛みが、主訴ですね。で、その他の症状、疾病としては大腸がん、軽度の大腸がんと咳喘息を持っていらっしゃいました。そして実際の治療に入りますと、またお体をね、拝見させていただいた際に、所見としてまず腹部を見ていくと、腹心で見ていくと、みぞおちを中心としたみぞおち、上腹部、ここが、腹心をして押した時に非常に張りが強い、弾力性がなくて張りが強かったです。そして、押されると圧迫感が強くて不快な感じがするということでした。そして、軽心、これはですね、首の方を見ていきます。首を見ていくと、左の後頸部、左の射角筋部に、緊張と圧痛が強く出てました。左の後頸部というのは、左のこの辺ですね、首の真ん中あたり、左側に、膵臓の疲れが出てたり、膵臓が悪い方っていうのはこの辺に、高血、凝りが強く出やすくなります、首にね。そしてあとは左の射角筋、射角筋というのはこう首の前側ですね、この辺り、この辺りの筋肉に非常に緊張が強かったです。これも同じく胃が悪かったり、膵臓が悪かったり、心臓や肺、まあ、左側の臓器に何か異常がある場合にこの辺に反応が出る方とても多いです。の反応が首の軽心で反応がありました。そしてこの側部ですね、左の頸骨の反応点が陽性だということなんですけれども、左のですね、これ左の足です。左の膝があって、ここに脛骨という骨があって、外側に腓骨という骨があるんですけども、この辺に、膵臓が悪くなるとタピオカみたいな反応が出てきます。それが、かなり強く反応が出てました。そして、4つ目ですね、体幹、体の方ですね。前回の膵炎の動画でもお伝えしましたが、膵炎の方で側弯の方が多いと、
というふうにお伝えしましたが、この方はまあ側腕も軽くあったんですが、まず骨盤の歪みですね、ねじれの歪み、そして胸椎は、まあ側腕というほどではないんですが軽く、まあ、ねじれがあるのと同時に、ちょっとこれ肋骨がないんですが、この肋骨ですね、肋骨がねじれ強く出てました。まあ、これは側腕の方とも共通してるんですけどね。肋骨のねじれっていうのはそのままその肋骨内に入っている内臓の機能と関係してきますので、そこの調整っていうのは必須になってきます。こういう反応がある方ですね。で、施術、当院での施術方針としては、まあ、こういった子孫にある溝落ち腹部背中の痛みの自覚症状と、これらの所見が消えていくというのを目標に施術をしていくということにしていきました。そして、まあ、この DY さんと話しながら、まず3ヶ月間、まあ、内臓の自律神経や内臓の状態っていうのを治すにはですね、やっぱりあの3ヶ月は、必要になってきますね。所見、症状が消えてもその土台の反応が全然消えてないっていうことも結構ありますので、そうするためには最低3ヶ月必要になってきます。なので3ヶ月間、そして特に初回から5回ね、5回がワンクールなんですけれども、1回目から5回までのワンクールはできるだけ詰めてきてくださいというふうにお伝えして、ちょっと2016年の話だったので僕もちょっとね細かくは、まあ、カルテ見れば書いてあるんですけど、おじゃないですけど、だいたい5回までは週2回ぐらいで通ってもらったと思います。はい。